日本徳島県徳島市鴨名町鴨名町は徳島県徳島市の町名。定番を持たない単独町名である。2009年12月の徳島市の調査による人口は208人、世帯数は101世帯。郵便番号は郵便番号770-0048。徳島市の地理的中央部、微山山山系の北西斜面に位置する山分である。 鴨名地区に属しており、北で、南小町、南蔵本町、北東で、南佐古八番町、東で佐古山町、南で八番町、上八番町、南東で、下町、一宮町、南東の悪井川河川敷越しに、国府町延命、西で、名東町に隣接する。鴨名地区全体を、鴨名町と呼ぶ場合もあるが、東町はその南の山にあたる。 東に、桜山町と増本町の境にあたる山や綿神社がある。中央の中腹斜面は西武公園となっており、桜の名所として知られている。旧陸軍駐屯地があったところで、南端に中冷島がある。ビザンドライブウェイが東西に通り、ビザン山頂まで通じている。西部には南北に、徳島県道203号悪意新浜線が地蔵越を通り、 市西部と市南部を結んでいる。その西にビザンカントリークラブがある。元は省庁の一部で昭和18年より現在の町名となった。徳島市に合併された鴨名町の町名復活を要望する声が起こり、ビザン西部の山間部を中心に命名されたビザンドライブウェイから見た徳島市。ありがとうございます。